一番自衛隊としてしなくてはいけないこと、あるいはできることについてどうお考えですか。まず情報をしっかり集める体制を自衛隊も持つべきだと思っています。事件が起きて、そして、救出活動に動くというのは、逆に言えば後の話であって、初めに危険情報を私どももさまざまなルートから集めること、これが大事だと思っています。現状はそのあたりどうなってますか。なかなか実は